です。ですね。今回は2018年。前回はユニット編だったので、今回はベルト編でいきたいと思いますね。はい、早速いきましょう。はい、まずドリーム戦が、望月対藤井。うん、これはまあ、1月、2月、2月あたりかな。後楽園か博多で防衛しますね。そして、望月対ガンマ。これはまあ、3月かな。ですね。はい、ガンマじゃないです。ここ清水でした。ここだからナイス。すいません。ここで、次3月。まだ日程はね、僕詳しく見てなかったんですけど、多分3月にあると思うんですよ、チャンピオンゲートがね。で、清水の初挑戦。ですね。そして5月に、失礼しました。5月は僕新世代での、武器隊、ここで、ガンマが来ると。はい。まあ、セミファイナルとかね、うん。そんな感じで来るんじゃないかなと思いますね。そして、モチーズ期待シーマ。これシーマがさ、ここ近年、チャンピオンゲート優勝した人対ドリーム戦で神戸ワールドのメインなんで、シーマ実はまだね、一回も優勝したことないんですよ。なんでここで優勝するて、優勝して、神戸ワールド戦。で、シーマが勝つと。で、次、オタク戦です。オタク戦でもういきなり初っ端からビッグマッチ。シーマ対弁慶。まあ、新世代との戦いになるんじゃないかなという予想ですね。で、シーマ対弁慶がオタク。で、大阪でシーマ対エータ。で、メインというか、福岡で、シーマ対ティーフォークで、ティーフォークが取るんじゃないかな、というふうに予想ですね。ドリームゲートはこんな感じです。そして、ツインゲート。はい。ツインゲートは、ティーフォーク、エータ対、マライサ。まあ、進むとシーマがやれたんで、次俺らやろ、みたいな感じで来るんじゃないかなと。そして、ティーフォーク、エータ対、高木と吉田。高木と吉田が追放されるというふうに前回予想したので、まあ、この二人が来るかなと、大阪あたりで来るんじゃないかなと思います。そして、4月、4月か ?3 月の末の和歌山ですね。で、T4 ゲータ対清水弁慶ですね。ここはまだ T4 ゲータ勝つと。で、まぁ、5月は金網2人とも出るので、ツインゲートはなしということで、何だっけ、ツインゲートなしなので、神戸ワールドで、ハルクとヤマト戦うと。で、ここはハルクとヤマト勝ちますね。はい。勝ったところに、大田区かな次。大田区で、ハルクとヤマト対、高木と進む。です。はい。で、これ新ユニットなんで、ベビータの戦いですね。うん。との戦いと。で、そう、まあ相手のシーマガンマ。うん。ドリーム持っとるシーマとガンマで、っていうパターンでいきましょうか。多分この時はもう最多の武装族だと思いますけどね。うん。でですね、次がハルク・ヤマト対KG石田。これが11月の大阪かな。このケージ医者なんでってなるじゃないですか。この二人ともヒールターンしていると。前回の予想動画で。という予想なので、大阪大会で、ん?じゃあ大阪、逆か。こっちが仙台ですね。はい。で、大阪こっちです。これ順番逆ですね。タイミング的には逆なんで。で、最後、福岡国際センターで、ハルク対ヤマト、対土井義で、土井義が取ると。いうふうに予想しました。はい。次はトライブヴァンガードじゃない。トライアングルですね。マキシマム対まず新ヒールユニット。かなと思います。これが3月かな。うん、で、マキシマム対トライオヴァンガード。これ和歌山ですね。はい。で、マキシマム対新ユニット対新ヒールユニット。こんなに早く新ユニットができるかどうかわかんないですけど、まあ新ユニットらしきものですよね、言ったら。まあ、後々新ユニットになるかな、みたいなユニット。対、新ヒールユニット。これはもう確定済みの新ヒールユニットをマキシマムですね。これが愛知県体育館かな。あれ?そしたら全然数が合わへんな。大阪は。で、神戸ワールドでマキシマム対新ヒールユニットやろ?総合体育館。で、次が。次どこや?サンプラザやったかな?さっきサンプラザ来るっけ?大阪やったっけ?さっきサンプラザが来たはずや、確かこれ。そうそう、仙台が先来るんで、新ヒール対、トライバンガードやってるんで、となった時に考えたら、まあ、そうだな、無所属チームでもやっていとく適当に。こんなんずるいけど。で、次が、あれです。なんだっけ。大阪。大阪は、新ヒール対、そうやな。大阪大会は、まあまあ、新ユニットでいいかな。ユニットで、新ユニット取って、新ユニッ
ト VS 新ヒール。もう一回せえへんな、それは。MM の二軍ですね。二軍って言い方悪いけど。二軍対、新ヒールかな、またクワールド。メンバーチェンジしてね。というパターンですね。多分これでマキシマムが取るんじゃないかなと。トライアングルゲートに関してはね、マジで読めないんで、この辺は適当な感じになりましたけど、次、ブレイブゲートですね。はい、まず、3月ですね。3月大阪大会で、神田対琴香ですね。琴香最近挑戦してないかなっていうので、神田対琴香で、まあ、反則殺法やりまくって、琴香勝つと。琴香勝つと。で、神田対 KT ですね。これが4月の和歌山かな、3月の和歌山かな。うん。で、次が5月の愛知県体育館で、神田対 UT。UT、金網入っとったっけ？僕の予想では多分入ってたような気がしたけど、まあいいでしょう。で、ですね、次が、7月の神戸ザワールド。神戸ワールドで、神田対進む。うん。で、進むが取ると思います、ここは。進むまだね、これ取ったら、ブレイブだけ取ってるんですよね。あの、それ取ったらもう、全部制覇なんで、多分、ここで取るんじゃないかなと思います。そして、進む対影虎がオタク戦。やっぱこの戦いみたいなっていうのでね。うん、元元祖ジミーズ対決。そして、やっぱ、クネスカ対決ですよね。進む対クネスが、まあ、大阪で行われまして、最後に進む対エータ。で、エータが取ると思いますね。エータが取って、で、シーマ対ティオカティオカが取ると。で、まあ、今年、2018年は、新世代が、もう、ね、さらにドーンと盛り上げるんじゃないかなっていう予想ですね。はい。ということで、これも新世代と新世代混じりと、まあ、新世代かなっていうふうに考えてるんで。ということで、今回はこの辺で終わります。あと、自分的にはこのパターンじゃないかなという予想の方をね、お願いします。自分的には、まあ、こういう順番とか、この人が取るんじゃないかなとか、この人が挑戦するんじゃないかなっていうコメントとか、あとリクエストですね。来年はこういうことしてほしいとか、そういうリクエストコメントをよろしくお願いします。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。